平成22年8月16日月曜日、総理大臣官邸で宮崎県の東国原英夫県知事による表敬を受けました。18日水曜日、総理大臣官邸で社団法人千島歯舞諸島居住者連盟の小泉俊夫理事長による表敬を受けました。19日木曜日、総理大臣官邸で自衛隊各幕僚長らと意見交換を行いました。21日土曜日、京都府を訪問し、新卒未就業者の実態を把握するため、京都市内にある就業支援施設などを視察しました。はじめに京都ジョブパークの施設を視察。その後、施設の利用者や職員らと座談会を行いました。次に、京都外国語大学キャリアサポートセンターの施設を視察した後、学生や職員と座談会を行いました。この雇用の問題とか景気経済の問題というのは、あるいは社会保障の問題も、いずれの問題もそうですが、どなたが政権を担当されても今の日本でやらなきゃいけない最も重要な課題であることは間違いないので、まあ、私としてもですね、一日たりともですね、そういうことをおろそかにしないように、やれることは一日一日全てのことをやっていきたいと、今やらなきゃいけないことは必ず次の段階でも役に立つことだと思っています。